新幹線が熊とぶつかりました。 JR 東日本によりますと、今日午後2時32分ごろ、長野駅方面に向かっていた北陸新幹線の白鷹565号が軽井沢駅と佐久平駅の間で熊と衝突しました。緊急停車して車両を点検したところ異常はなく、安全が確認されたため午後2時57分に運転を再開しました。なんかぶつかったか引いたかなっていう感じの程度だったよ。でももうちょっと大きかったらね、脱線につながっちゃうと怖いよね。怪我人はなく、この車両1本が最大30分遅れとなり、およそ350人に影響が出ました。